中、若葉の色がひときわ青々とした初夏の朝、愛の光に輝いている。ニッと太くての庭付きに、いとけない子供の手によって、小さい裾元の木が植えられた。さあ、これでいいんだ。ねえ、メリー。お前はもう今日から、個人の子ではなくて、おばさんのうちの子になったんだ。ジョニーの妹として、その片身に植えたこの木と、お前とどちらが早く大きくなるか、それがおばさんの一つの楽しみなんだ。お母さん、僕こんな妹なんか大嫌いなんだよ。女の子はみんな嫌いなんだ。妹を泣かしてやるんだ。数年して、メリーは美しい娘となり、ジョニーもまた一人前の男になった。が同時に、ジョンはメリーを愛するようになりました。そして、兄弟と呼ばれることが愛おしく、またなんとなく物足りなく感じられるようになった。あるよ、村の舞踏会からの馬車に乗っての帰る道すがらである。
としてもう二度と見られないかもしれないぞ。ご覧の、あなたは見つけたお前の木が知らない間にあんなに大きくなって花を咲かしているんだな。このなく実を結ぶ時も来るだろう。しかし心に秘められたメリーへの恋は永遠にこのまま埋もれていくのだ。村の妖怪塔に金はない。メリーとクエリートにとって希望と不信のお金の刺激はジョニーにとってはただ寂しき人生の眼下に過ぎなかった。愛と犠牲と心情の伝言、愛語の調べ、雑踏の曲、我が本質、乙女の完結であり。